お願いします。お願いします。レガシー対決。何組んだんですか、浜さん。サメ台風を一応組んだんですけど、こいつ。そいつはまあ、そいつも出てきますね。むしろそいつの方が出演率は高いかもしれエンチャントのサメ台風。はい。じゃあダイスで先行後攻決めましょできるだけ素出しというか、う。おっと、三はやばい、3はやばい。先行でって言おうとしたのに、もうサメ台風崩しましょう。きついよ。先行もらいます。やった柴さんに買い取り流そうかな。今日はなんか美味しいというか運がない。やばい。うそー。ここでリベンジすればいいんですよ。確かに。台風を。そう。確かに。そう、俺のレベル取ったなっつったら。キープかな。でも浜さんもさっきチャンスあったんだよね。あそこにあったから。ここね、ちょっと弱い。タカさん何使うの？ブリコンです。ブリコンか。こう。ああ、これか。はい面白い。やるか。タカさんからですね。じゃあキープします。キープで。お願いします。お願いします。はい、じゃあセットしておしまい。おしまい。頑張ります。汚染された三角数だとですね。じゃあフェッチセット単終了で。お互いフェッチから。キープよろしくお願いします。もうデイズケアもしてどうだねこうなってくると。そうだね。まあ多分フェッチ入っててコントロールだからそんなにあれではないか。まあまだいいか。はい。こっちおしまい。シュエッチ。さあ、切った。切りましょうね。切る。じゃあちょっと待ってね。はい。スタートかな。このタイミングでブロソーが通るからね。もみ消し。はい、まあいいやいや。もみ消しはえぐい。最近見ないですけど、やっぱ食らうとね、あったってなりますよね。強い。そう。あれ見ないから油断しちゃうのよね。そう。最近いないから大丈夫と思ったら。そう。島にいいんじゃねえかな。そろそろね入れてなんかまたティムレデルバーとかちょっと復活させてみようかな。フレンドーカのオーブとかも消せるしね。そうなんです。強いと思うわ。お願いします。はい。でどうぞ。じゃあもらいます。はいどうぞ。タップキープドロー。はい。島出した島セットでどうしようかな。いや、まあ大丈夫かな、ターンエンドで。じゃあ引きます。はい。どうしようかな。さあどうしようかな。ドロソーつまりどうしよう。アンシー。だからブレストとかかな。ホンダとかインスタントじゃないもんね。そうですね。はい。じゃあアンシーからはいブレインソーム。やっぱブレストか。はい。いいですか。はい。どうぞ。フェッチ2枚並んでるから強いね。でブレスト強い。2枚戻します。こうかな。これでこっちのあれだね。フェッチをもみ消したら超強いね。そう。アップキープにカットしない。なるほど。アップキープにアップキープに。アップキープへえ。はい。なんか変わります？アップキープだとマナが残るから、そう。アンタップ状態だから。そう。ボルカーですね。ボルカー。はい。いやアンシーボルカー。3色か。でドロします。はい。どうぞ。で、そうだね。これ難しいな。セットしちゃうか。難しい。そして、じゃあ青から。はい。シャン。どうぞ。フォンダーですね。1、2、3。こうなんで、並び替えてドロします。こうですね。これです。並び替えてドロします。で、そのままターン終了。どうぞ。じゃあ N フェーズ時に様子見がすごい。青タンか。X イコールはい、どうぞ。再起動します。アンドロします。はい。アンタップアップキープでドロします。この強そうだけどね。フリーター出せるし、消せないし。そうなんですよ。あいつでも1セットします。はい。あ、フェッチをじゃあ白いカードが。2マナから行き詰まりをキャストしたいです。お、行き詰まりか。ランドスティルまずいな。スタッフ動いた方が負けるみたいな。面白い。まずいね。スタッフでブレイン基本飯は無駄くに行くんだけどね、本来は。1、あ、サイクリングだから大丈夫ってこと？はい。そうなんです。面白いね。そういうことか。それ面白い。今これがちょっといらないから。今ペグなるほどね。これね、誰かがもうちょっと相手が3枚ドローしちゃうんだけど、サメタイプみたいなサイクリングのデッキだから、うまくそれでって感じなんだ。これを戻します。順番はここですね。こういうデッキがあるのさっき。オリジナル？いや、あるんだ。結構流行ってますね。へえ。オリジナル要素としてはできればこっちを。ごめんなさい、僕勉強不足で。テクだから青いカードを追加して、おっと、さあ、青同士の戦いが始まるか。そうなんですよね。どうしましょうかね。ただこれ自分も動きにくいんだよね、これ置くと。OK です。どうします？ウィルが通ってカウンター。じゃあ、ターン終了です。頑張ります。しょうがない。どうします。で、手がかったのでフェチきます。はい。自己紹介なんでます。そう。確かに。これがバッドランズ。で、こっちは結構ブルーム置いたら相手死ぬんじゃね？はい。ブルームーンでもいいし、なんだっけ、基本にカーレーでもいいし。あれはサイズ予定だった。あれでもいいですね。ここから青が白黒からじゃあヒントトラック。おお、それやだな。ランダム2枚ですか。ランダム2枚なら全然大丈夫じゃねえのかな。受けます。さあ、レックサイコロか。確かに。何枚あるのってだ。こっちが1でいいか。2、3、4、5、6枚ちょうどですね。じゃあ右から切るやつを。これとじゃあ残りは1、2、3。6がもう一回。4。1、2、3、4これ。はい、いきます。さあ、なんだ。あ、ビルがビルったな。しゃあない。はい、じゃあおしまいです。どうぞ。ビルでも2実際になるから嫌だなと思って。すげえ簡単にアド取れるからね。そうですね。しかもランダムっていうのはやばい。一応どう
結構入れるとか迷うよね。迷いますね。ランダムだからマジで一番抜かれたくないのもあるし。手札がいっぱいあったら多分残してもいい残しててもいいかなと思うんですけど、強まあ6枚やったからか。そうそう6枚あるからでなかったらもう守りたいカードをあと切りたくない青いカードもあるもんね。そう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 このオートであったりとかわかんないけど、まあ冷めたいフルとかも多分切りたくないだろうし。そうですね。はいどうぞ。じゃあこれはツンドラ。ツンドラですね。ドロ。はい。次この動画で俺がデュアルランドを使う時にいいですねいいですね。デュアルランド率が増えてるのちょっときついな。手札は3枚。 3枚だね。お互い土地は止まらず動いた。ナスってやつしたいでナす。スはい OK ですおお、得点はい5。ナスマイナス。はいどうぞ。デッキトップ4枚見てクリーチャーでも土地でもないカード1枚を手札にます。はいどうぞ。 3か3。はいじゃあ3ですね。 1、2、3、4枚。これじゃあこれでかいな。相手に見せるから公開情報ですね。もう見せるカードねちょ。っと考えます。はい。難しい。こうなんですよね。こういういいか結構。いや大丈夫。いや次のターン生き残る可能性を考えて不吉な海を見せます。はい OK です。あなたはカードを1枚引くと。でそっか無作為じゃ間にあ、これがさっきのこいつだ。クラーケンが出てくるカードになります。 88のこいつはスタートらしいいやぞ。ターン終了です。はい頼みます。はい、出てエンド。で、何セットがいるからもうポンダは手札に加えるか。ブレストはダメなんですね。ブレストダメですね。ポンダはいいんですよね。はいポンダ OK ですね。手札に加えるはいいけどカード引くことができない。はい1マナとピチャラを込めて。ワンコ1、2、3、4。さあ、3パン、4パンか。ブレストか。はい6 6枚。枚。そのまま残してあんこ。いいですか。どうぞ。はい下おしまいです。どうぞ。もらいます。アンタップアップキープでドローします。はいツンドラがあるってことはでも手振りぐらいいそうだね、この感じだと。じゃあラストマイナスします。はいどうぞ。じゃあ4枚見ます。バランスして返せばね、墓地コストがあるから。そうそうそう4で。はい。やっぱり青系の敵にちょっと何セットされるか。強いですねあ強いですねーちょっとハンドきついな。基本ドロス多いですもんね。うん。やっぱりきついですよ。黒とかねあんなのも。あ、そっか、袋コアトル先ただのそうそう。流行ってますからねいか。に採決手伝い加えます。なるほど。でもお白がー、白が今のところない。そうなんですよね。で、ボトムにランダムで戻すと。はいどうぞ。はい。でここからちょっと手札に加えての、メインで動くかどうかの話になるんですよね。あいつもうマイナスはできないけど、いるだけで結構出ますね、なんすよね。存在自体がね。そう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 。さあ、だから5番がどっちになるか。2マナ。お、ワンパンもらおう。不吉なみキャストしたいです。あ OK です。それおー、出はしゃあない。た。ターン終了です。これが引くためにカウンターが乗ってパ、パキープ。 88製造機。はい。8個取り除いたら88のクラーケンが出てきますブ。レスは3つ余る。はいなるほどね。引くたびなんで。戦闘入りましょうか。はい。じゃあ何セットにするか。知ります。おしまあ仕事は終わったね。2回使ったからなるほ。ど。レイン2でセットラン。はい。で内側から順調に1点くらって。手札は手札はいっぱいあります。5枚ありますね。また姫か。色は一また姫が来るのか。ヒムはもうきついな、さすがに。お願いします。思考確認が嫌だね。嫌っすね。中が順調に伸びている。お、5万5万でかい。ああ黒3つあるよね。ありますね。対抗呪文で。ああ、さすがにね。危ねえ。ちょっとさすがに無理です。はいゲームが終わるかと思った。アンタップアップキープ、ドローでカウンターが1個乗ります。はい、こ OK です。ちら。 8個を取り除くと88トークンなわけですね。そうですね。取り除くは強制。あ、好きなタイミン1グ。マナでじゃあ、試合打ちます。はい、どうぞ。これは乗らないんだよね、要するに。はい。あ、でも、そう攻め合わせた後はあ、そうかそうかそうか。あ、結局そうか。一個じゃあ取るんで、何セットも試合止まるんだ。そうです。どれ何セット何セットさっきの。あ、何セット試合も取られますよ。止まっちゃうんだ。そうかそうか。手が変えるわけないんだで、ね。はい何セットがいた場合順番だけ変えるってこと。そうです、そうです。かカットするかだけで引きない。そうそうそう、そういうことです。何セットがいてブレス打つと2枚戻すだけみたいな。そうですね。そのターン引いてなかったら、カード1枚だけ引いて2枚戻すと。なるほどそのターンカード引いていたら、じゃあ3枚順番変えて、ワンドローします。こう来たです。意外と止まりそうだね。マナフルタップだからいいんじゃねえかな。はい、OK です。あ、パス。あ、チェーン好きか。はい5点回復。はい、で、ターン終了です。はい、頼みます。アンタップアップキープルド。お、これあるとちょっと面白いねはい。次元爆弾みたいな。そうなんですよ。強いね。今のだからね。プレッシャーをかけられてると思ってるんですけどね。強いな。88だもんね。はい。とりあえず袋ですか。どうぞ。はい、お願いします。接近飛行出た時もあはい、るのおしまいです。どうぞ。安定感あるよね、やっぱりね。うん。関節とじゃないから。ちょっと考えます。はい。エンドフェーズ時にじゃあ X イコール、ゼロで最大風であーワンドローするんでカウンターが乗りますね。なるほど。はい、どうぞ。じゃあアンタップ、アップキープで、はいあなたがカード一番ドロー引いたらいいですねはい、。どうぞ。ドローするんでカウンターがさらに4つですね。ああ、きついね。あんこちっちゃく見えるもんね、88だったら。チャチャはやばいですね。あ、うち袋で H 取れるの一回は。きついですね。2マナ。はい。一応じゃあ行き詰まりキャストしたいです。あ、でかい。つまりをキャスト。これ3枚引くんで。さらにでかい。じゃあお、様動いてた。はい、じゃあね。さあー、きつい。はい。でかいですね。ターン終了です。はいいやまあでも使わせたと思うしあそうですね今のはど。うします。フロー君リードが。あ、そうですね。じゃあ袋でいって。見て見て。くれますかわいい。で、そのままおしまいです。どうぞ。じゃあアンタップアップキープ。じゃあドローします。このジリジリしてる感覚がいいっすね。いやー、でもきついな。そうっすね。でもちょっと動いてみる。怖いな。動くかな。3マナ。マナ。超強いな。忘れられた石炭をキャストします。何これ。
これは、自分の墓地からサイクリングを持つ呪文を唱えることができて、なるほどで唱えた呪文が墓地に行く代わりに追放されるっていう感じああ、なるほどなるほどなるほど。フラッシュバック持つみたいなそんな感じか。まあそうですねへー一応タイミング無視できないんで。なるほど、ちょっと考えましょうね。出るか出ないか。これすごいね。アドバンテージが一気にいくね。まあいいか、はい、OK です。じゃあターン終了です。サイクリングができないんだよね。はい上を唱えるだけだよね。はいああ、面白い。その前にじゃあ、ブレインストーム。どうぞ。さあブレスト。本来ならこの不吉な海を持ってる方が使いたいところあるけど。そうっすね。ちまあ、ょっと普通にこういう状況なので、戻します。今戻しました。こっちですね。はい。エンド前ですね。きついはい、じゃあなちょっとターンを入れます。あとはピッと押して、で、先頭入ります。はいじゃあそのまま1点で。まだ殴る。はい。食らいたいです。はい、2点で。大丈夫ですか？はい、2一点点でです。はい。で、メイン2で、じあーおかわりなるほどね。ゃあ、おかわりをキャスト。はい獅子強いね。で、ワンドですね。はい。強いね。そのまま、はい、ターン終了です。どうぞ。じゃあアンタップアップキープ。さあ次にドローで6。はい。いやもうブレス1枚でいつでも88が出せるという。そうそうそうちょっと面白い。いやターン終了です。はい、構えます。さあ構えたちょっときついな。キープ、ドローします。はい。まあ見えてるだけはまだ2点なんでねそうっ。すね全然。まだ稲妻とかも入ってそうなの。先頭入りましょうね。はいはい、じゃあ2体アタック。うわ、これいけないです3体目出そう。そのままターン終了です。どうぞ。じゃあ頑張ります。あータップアップキおープ。ー次じゃあ7ドローするんでこれで。うわ、来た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 。やばいな。来たはい。おじゃあ2マナ。はい。行き詰まりをキャストしたいです。気詰まりか。気詰まり。何も起こなかったら袋で終わったよって。あ、そうか、どうなんだ。どうなんだかな。どうなんだ。まあ、よしかな。着地ちょっと9ターン早めたいな。スタッフでブレス、あ、稲妻のプレイもはい。ヤーに。食らいます。はい。またかっこいいね、稲妻これ。で、取りました。着地はい。じゃあターン終了です。さあ、ここから動いたら相手が3枚出ろキ。ープ、ドローします。相手でも動きにないんだよなこれ。はい袋で押し切れそうだよね、一応ね。一応それ台風がまだフライに持っている11なんで。いセット入ります。はい2体でアタックで。きます。で、そのままターン終了でどうぞ。じゃあターンもらいます。さあ、お互い下手に動きながら。じゃきたあードローで。あーうっそ手札きっちりな。ターン終了で。はい、ターンもらいます。はいキープ、ドローします。セットに入ります。はい。さあ、どうなるはい、じゃあはい。はい。変えます押していったい。いったい1点、1点、痛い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 。そのままターン終了で。じゃあエンドフェーズさあおーじゃあ取り除いてはい、どうぞ。クラッケン出します。はい、どうぞ。じゃあアンタップアップキープ。でまた乗るんだよねはい乗ります。はい。で、白にしよう。で、ドローして。はいドローしますはい、どうぞ。さあ、88が。で、消化が終わってるんですよね。でもちょっとな。でも、除去を打つと相手が3ドローしてるから。そうなんですよね。やっちゃったな。いやまあまあでも出さなきゃ正直な。でもこれ、相手飛んでるからもう、どうなんまあまあでもクラッケン殴るしね、かない。殴るしかないよね。まあまあ、まあ、さすがに1か。ロッテ。じゃあターン終了です。はい、ターンもらいます。これは行き詰まりが結構自分の首も締めているいやだって感じが3メーター風引いたら全部何度かある。サイクリングでね。ではい。セントでアタック。食らいます。はい、じゃあそのターン終了で。そうだ、サイクリングが引きたいんだ。頑張ります。アンタップいいですね。どうぞどうぞ。じゃあドローします。はい。あーきつい手な。札がお互い限度枚数に届きそうな。じゃあこれはターンエンドなんで手札が7枚あるんで。あ、ディスカードどうぞ。はい。どうぞ。ターンもらいます。アンタップアップ。やらかしたのかな。いやいやギリギリまでギリギリまで粘ってみよセントまで入ります。はいはい、アタまあ、ックで。 1点だからね、まだ。はい、1点で。う。ギリギリまで粘ってみはい、よう。そのままターン終了です。あの稲妻もでかかったですね。じゃあアンタップアップキープでドローします。でかかった。あーターンエンドで。おっと、これあは。ーやばいやばい。ディスカード大丈夫さっきやあ、ったけどそうかディスカードあそうですねをだってさっきしてく週れた末してますね。はい、OK です。じゃあターンもらいます。はいアンタップアップキープ、クローします。いやーやらかしたな。やセントばい。入ります。慣れてないのバレてしまう。食らいます。でメイン2でどっちを置いて、 5と20ですね、今。はい、そのままじゃあターン終了です。どうぞ。じゃあアンタップアップキープドローします。はい。はあきっちいぜ。エンドフェーズ時にじゃあエンドフェーズ時まで行きたいです。どうぞ機械の。どうぞはい、はい一応4まで。はいターンです。ターンもらいます。アンタップアップキープ。あこれ一応。どうします。はいおやばいな。今待ってるのはサイクリングカードですね。はい。もう1ターンぐらいいいかな。先頭入ります。はいじゃあ1点で。食らいます。はい。相手はね、途中が伸びてるのよね、ディスカードせずに。アンタップアップキープでドローするんでいいかな。はい、どうぞ。うーそうでしょせめて途中ぐらいは伸ばしたい感じもするそう。なんですよね。ディスカード。エンドフェーズはいどうぞじゃあどうしようかな。そうですね、もうこっ途ちが。中が伸びないとサメ台風もね、X がそうそう何もできないんでブレスト、そうですね、ブレストしてます。はいブレストどうぞ。結構キーカードだけどね、ここアップキープドローします。はい。さあ、残りライフもう4。もうちょっと4と20、ラウンドを順調に伸ばしていく。きついな、相手にドローさせるの嫌なんだよな、マジで。先頭入ります。はい。 1点で。俺が甘かった。あーどうぞ、3枚どうぞ。じゃあまずまず3枚から。やったー、3枚いきましょう。相手にプレゼントしてしまった。これは、じゃあいつまであー、しょうがないな、もう1点だけだよ、もう。ありがとうございます。ウェイツーいつまでは本当に難しいよね、カードが。確かに。そうっすねさあ、解放された。手札がすごいことになって解放されたからね、こっちは。じゃあ、そうね、それで。こっちも伸びてるからね。じゃあ、お互いまあでもカウンターも潤ってそうな。さあ、3マナから。 3万っていうか、2万か。今の黒です。あーっと、あ、どうぞか。おいや、どうぞ、ちょっと大丈夫です。はい。もう潤ってる。袋か。いや、どうぞ。大丈夫です、大丈夫です。口でじゃあ、どうします。はい。さあ、手札がすごいことになっている。いやー、こんなにいっぱいあるのってなかなかないんだよな。くそー。気持ちよさし行き詰かない。まり特有の高いですね。そうですね。これ悪かったな、でも。難しいな。
まあでもこれだけあればエンドフェーズ入りたいです。確かに黒で終わっちゃうからね。じゃあディスカード入ったからとも何もいけないじゃあディスカード入りましょうね。でまだある今何枚あと2枚ぐらいおかしいな、俺が途中して引かあとない。 1枚ぐらい。あやば俺が途中引かない。途中はいどうぞ。いや、ターンもらいます。はいタップアップキープ、ドローして、じゃあ、カウンターをさあいつの入れます。間になくなったターンエンドで。エンドフェーズにじゃあ新章を唱えたいんだけど。稲妻がかなんだなんだ対抗呪文で。もう対抗呪文。はい。対抗呪文。今戦勝スタック対抗呪文さあカウンター合戦が始まるかこれタプチーコール消費してる可能性があるからねやすやすやす、しだけです、しだけです。確かにね、どうしようかな。お互い手札はすごいはい、OK です。いいっす。消されました。はいで、じゃあさらにエンド前にホラガンコマンドで、ぐわ2点とピーチャー回収。ぐわあー、嫌だぐなわぐわ行き詰まりきって理由で。いつまで切って入れ1る。点食らうもう光ってる。これだ光ってるいるこれが例の例の延長動画の炎上動画の。はい、OK です。おはおい。じゃあ、ターンもらって行きいいですか。詰まりは除外ですねあ、そっかはい。。じゃあ、ターンもらいます。ビルの切っても忘れがちなんですよね。すみません、ありがとうございます。はい、ターンもらって、じゃあ、タップアップキー。で、ドローします。さあ残りライフが3死だくで。で、セント入りまはいす。じゃあ、1点。おああー、じゃあ、なるほど1回食うなるほど2で、はい。じゃあ、疫病しかも。ぐわこれはいいですか。着地はどうぞお指定が入るじゃあ、サメで。はい。はい、じゃあ、おしまいです。俺のサメが11で出さなくて。こいつはクラーケンだよねクラックです。アッタップアップキープ、じゃあドローするんでカウンターベック乗ります。はい。あとあと1個今更来ます。はい。こいつ実は接し持ってるのが偉いよね静止持ってるんです。そう。ターンもらいます。はいあタップ、さあタップキープ、ドローします。はい。おセットラスト。はい。セット入ります。セットフェーズ、はい入ってから入ってからですね。入ってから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 指定してからでもあるしいろいろタイミングある大丈夫指定しアタックしてアタックしてまでじゃあどういろいろあるこの辺は大事フィーダーしてします。はい。じゃあ、2点アタックで。はい2マナで、はいひつまみサイクリングの方でサイクリング。なるほどワンドローをしてカウンターがこれで8になるんで、じゃあ取り除いてクラーケン出したいです。じゃあクラーケンを出したい。はいロックして入っていいですかロックして入る前に、やっとおっと6時痛いです。入る前に、プッシュかなエータプッシュを6にプッシュしてるよな、この子。あー、形まあコストはないんでねさあ守んないと結構まずいジェイスキってビルで。なるほど。あーでもイルの1点もでかいあきつい。じゃあまずこれは消えました。はいこれはまずいまだブロックしてが待てないやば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 い最初からやばいじゃあ取り除きで。あー食らいます。ありがとうございました面白いねやばいですね。ランドセルつけたのがまだまだでした。